どうも、高野井場武雄です。今日もよろしくお願いします。今日は皆さんにご報告がございます。なんと、高野井場武雄チャンネル登録者1000人を突破いたしました。ありがとうございます。こんな親父の酔っ払いの放送に1000人も視聴者様がついてくださるとは、感謝感激でございます。最初始めた時はもう2年ぐらい前なんですけど、まあ100人っていうのをね、最初目標にしながら徐々に増えて、途中で長期入院とかも2回ぐらいあって、離脱したりもしました。いろいろありましたが、皆様のおかげで1000人突破いたしました。ありがとうございます。はい、で今日はですね、それを記念して、何かの記念の時に飲もうと思っているボトルが何本かあるんですけど、その1本です。こちらブティックウイスキーですね、BS 富士でやってますウイスキペディアのコラボボトルでございます。これを飲みます。というか開けますというか、さっき開けたんですよ。そしたらカメラが撮れてなくてテイク2です。すみません、だから開いてるんですけど、開けたばっかりです。でこれを今日は開けて飲みたいと思います。記念なんでですね。でこれはですね、シークレットスペイサイドということで、蒸留所は非公開です。ただネットで流れている噂、とかではザ・ブレンリベットじゃないかとは言われております。わかりませんけどね。でステッカーが入ってます。なんかおしゃれなキャラクターのステッカーがおまけでついてました。でこちらですけど、スペックは 500ml です。 54.2%、20年です、熟成。はい、20年ということなんで、20年以上の原酒が使われているということですね。まあ中にはもうちょっと熟成されたものも入っている可能性はあります。そしてシークレットスペイサイド、スペイサイドのどこかの蒸留所のシングルモルトとなっております。はい、これを今日は記念なので飲みます。はい、開けます。今日はグレンケアンも、朝霞蒸留所さんのグレンケアンを使います。まずはストレート、はぁ、15ミリいただきます。いやー、1000人ですよ、1000人。はい、ではまずは香りから。華やかでフルーティーでフローラル、いかにもスペイサイドっていう香りは感じられます。いただきます。フルーツ感がリンゴ、青リンゴの完全リンゴ系です。これはやっぱり多分言われてる通りザ・グレンリベットんじゃないかなと思いますね。グレンリベット僕も割と持っていて、ただ一番ね、年数ものが18年なんですよ、僕持ってる中では。だからこれ20年だとしたら、これリベットだとしたら、僕が持ってる中では最長寿になりますね。これは美味しい。そしてやっぱりグレンリベットだなと思うのは、 54.8 度なんですけど、ものすごくスムーズで飲みやすいです。はい、そういうところで味わいと飲みやすさから、僕もグレンリベットじゃないかという意見に1票入れたいと思います。加水しました。より一層リンゴ感です。これはもう、まあ、
多分ここまで言われてるし、僕もそう思うし、間違いないでしょう。グレンリベットということにしておきます。ただこれはもうね、シークレットスペイサイド、もうちょっと売り切れてますね。限定本数が387本かな。ボトル219/387って書いてあるんで、387本限定出されたうちの190何だったっけっていう、あのボトルナンバーが僕の今記されています。まあちょっとね、割高だったんですけど、何かの記念の時にと思って、まあこういうのも出会いなんでね、もう売り出されて速攻で売り切れましたから、やっぱり出会った時には手を出すというのが大事かなと。そしてこういう何かの節目で開けて飲むと。そしてあとはパラフィルムを巻いておいて、また思い立った時に開けて飲むというのを繰り返すのが楽しいですね。すごいフルーティーです。はい、ではロックを飲みます。はい、ではロックはワンショット入れます。僕もこの放送を始めたのはお酒が好きで、何かね、そのまあちょっと僕体壊したりしてるんで、あんまり動けないんでですね、動かなくてできる趣味がないかと。まあ、昼間は僕はネットの仕事をしてて、夜はこうやってお酒を楽しむ毎日なんですけど、まあそちらのね、お酒の方の趣味を生かして、まあ特にね、ウイスキーも好きなんで、そういうチャンネルができたらいいなと思って始めたんですけどね。まあ蒸留酒が好きですね。だからまあウイスキー、焼酎、ジン、まあ大体この3つがメインで、普段から飲んでます。特にやっぱウイスキーですけどね。醸造酒はあまり飲まないです。なんかあの甘い感じはちょっと苦手なのかもしれないです、僕は。はい、じゃあロックいただきます。うわー、苦味、すごくフルーツの感じはあの上がってきます。リンゴ感がすごいです。もうちょっと今日は他のフルーツは感じないぐらいリンゴですね、これ。リンゴの甘いのと青リンゴのちょっと酸っぱみ、酸っぱみじゃないな、まあちょっと特徴なんで、リンゴ感っていうのも感じるし、いわゆるリンゴの、赤いリンゴの甘みっていうのも十分感じられて、いやー、まあリベットでしょうね。まだねレビューをしてないんですけど、リベット18年の時にでもちょっと飲み比べてみたりも、してもいいですね。まあそれで今後もですね、こういった形で放送は続けますんで、まあウイスキー中心でね、まああとはやっぱ僕も好きなんで、ジンとか、焼酎とかの紹介もできたら、ね、ちょこちょこ織り交ぜていけたらなとは思います。ね、美味しいお酒は減りが早い、あっという間です。もうワンショットなんか、ハイボールもします。はい、ではワングラスを冷やします。今あの氷をねちょっと移してたんですけど、その間に上がってくる余韻、ストレートとロックを飲んだ余韻が、これがまたすごいリンゴジュースみたいな素晴らしい味ですね。フルーティーこの上ないっていう、まあ今日は僕の気分も高揚してるんでそれもあるのかもしれませんけど、かなりフルーティーなウイスキーです。はい、水を落として減った分の氷を出します。何個もやりますか。はい、そしてウイスキーはワンショットルーティーンです。入れます。やっぱりザ・グレンリベットはあのなんだかんだ言ってスコッチの基本ですよね。だから知らぬ間に
本数が増えました。まあ特にあの限定ものとかね、そういうのも、やっぱベタがついて手が出ちゃうんで、はい、パンさんはいつものソーダストリーム超強力なさんで進みます。はい、バッチリ入りました。で、15番スタートして、はい、ではあウイスキーペディアボトルシークレットハイ、あーシークレットスペースサイド、ハイボールでいただきます。うまい、これはうまい、食事でも合わせられます。甘みはえぐくないんで、非常に飲みやすいハイボールで、でもしっかりあのリンゴ感というか甘みがあのふわっと上がってきますし、炭酸でね。でもそれが食事の邪魔をするかというとそこまでのものでもない、非常に出来がいいハイボールができました。やっぱりあの最初にグラスを冷やしたりとか、溶けた氷をあの水を捨てたりとか、ウイスキーを入れた後に一回ちょっともう一回混ぜて冷やしたりとか、いろいろねそういうことをする積み重ねが美味しいこのハイボールを作るのにも役立ってるのかなという気は最近してます。はい、あっという間美味しすぎて気分が良すぎて今日はお酒が進みそうです。はい、ということで今日の宅飲み場竹雄は、視聴者様1000人突破記念、ということでこちらウイスキーペディアのボトル、シークレットスペーサイド、こちらを開けて飲みました。めちゃめちゃうまいザ・ブレンリメットです。20年です。まあどっかでねバーとかで置いてあるところがあるかもしれないんで、見かけたらまあ飲まれてみても、これ美味しいですよ。かなりフルーティーです。もうリンゴのフルーツ感満載っていう感じだったんで、おすすめでございます。はい、ということで宅飲み場竹雄、毎日こんな感じでウイスキーお酒遊んでおります。ウイスキー好きの方、お酒好きの方、ぜひねこれからもチャンネル登録、増えてくれると嬉しいです。皆さんと一緒に楽しみながら飲むのが僕の、趣味で楽しんでやっております。ぜひ今後ともよろしくお願いします。また機材が整えばライブとかもやってみたいななんて思っております。はい、ということで宅飲み場竹雄、今日はこの辺で閉店です。最後までご視聴ありがとうございました。じゃあねー、バイバーイ。